皆さんこんにちは、うつ主代理の霊夢です。ツッコミ兼解説のマリサだぜ。ツッコミ兼解説のマリサさん、よろしくお願いします。なんというか随分久々だな。いやー本当すみません。どうも6号機完全移行になってからまともに家に行っていなくてですね、今回はようやく打ち込む気になった機種が見つかったので久々に筆を取ってみた次第です。ふむ、機種はマッピーか。そうなんですよ、これがなかなか面白くて6号機の中ではダントツなんじゃないかな。本家バーサスとディスクアップがちょっとこれじゃない感があったんだけど、マッピーはなんというかその2機種の求められていたところを綺麗に落とし込んだ感じだよね。程よい演出バランスに狙い箇所、ボーナス中の技術介入、なんというか、ちゃんとパチスロやってるんだよな。本来、それは当たり前のことなんだけどね、遊びの中から遊び部分を省いちゃったら、それはもう、ただの作業なんだと思うんだ。世知辛い世の中だ。そんな絶望の6号機時代において、マッピーはうまく落とし込んだ感があると思うよ。さ、そのあたりは置いておいて打っていこう。マッピーの打ち方はもはやおなじみ、左リユーにチェリーを拾える位置、具体的にはバー周りか7周りを目押し、右リユーは鉄塔で OK、 スイカ成立時は何かしらの演出が発生するので、演出があってスイカがテンパったら、中リユーにスイカを押せば大丈夫よ。かなりの親切設計なんだな。まあ、それでも突然のリーチ目もあったりするから、ケツが浮く瞬間もあって面白いわよ。じゃあ、ちょっとだけ飛ばしてしまおうね。予告音。第1停止で激圧のパワードアー。どうせならここは二角の青点を狙って。よっしゃ。上段青7点牌、通称青点でボーナス二角です。このあたりはコンドルの要素もあるんですね。ユニバッシュのいいとこ取りなんだな。開始27ゲーム、投資は2000円ですね。これは幸先いいスタート。なお、うつ主スマホを手持ちで売っていますので、やや画面ブレしている点を許しください。ボーナス中は枚数調整が1回あり、中リユー上段付近に青7を押し、右リユーフリー、左にスイカを押せば、上段にスイカが揃います。これで枚数調整 OK。あとは軽い技術介入があり、予告音し、AT ゲーム数を加算するミニゲームがあります。2コマ目押しで余裕のある3連ネズミを狙うか、ゲーム数優遇の左リユー中段に青7を狙うか、また、最終ゲームに限り、バーをひし形に狙う、高難度チャレンジがあります。バーひし形が成功すれば、セット数管理型 AT のマッピーラウンド突入が優遇されるわけですね。というわけで初回はフルでどうぞ。お、ラストチャレンジ。よっしゃ、やってやりますよー。うおーやというわけで肝心なところでリタ押し失敗。マッピーラウンド突入率に下方修正が入ったぜ。ボーナス後の演出でマッピーラウンド当落こっちだ。今回、ラストゲーム失敗しているので当選率が下がっているぜ。まだだ、まだ希望はあるはずだ。さあどうかな。はい残念。こんちくしょう。というわけでマッピーラウンドは逃がしたが、マッピーゲーム49ゲームで AT スタートだ。本気の AT は1ゲーム当たり 0.3 枚純増、1セット20ゲーム、セット数管理型のマッピーラウンドと、ゲーム数管理型のマッピーゲームが存在。今回はマッピーラウンドは逃したのでマッピーゲームスタートだ。プレッシャーに弱い自分がまくい。というところでちょっとチャンスアップ。盗品演出で絵画が真ん中。これもチャンスアップですね。からのやったぜ。リーチ目出現でボーナス確定です。AT中のボーナスなのでマッピーラウンド突入も確定。このあたりはディスクアップのダンスタイムみたいな感覚だな。本当、システム周りはディスクの感覚ですよね。というわけでレギュラーを消化し終わり、マッピーラウンド突入。戦術の通り、マッピーラウンドはセット数管理型 AT。3ラウンド継続させれば、マッピーゲームが上乗せされる、ラッキーナンバーがもらえます。なのでまずは3ラウンドを目標にしていきましょう。
20ゲーム手前でセットの継続告知が入ります。ミューキーズからマッピーが逃げ切れば継続だ。はい、残念。継続判定落選で、マッピーゲームに移行です。残り23ゲームからのスタートだ。この間にボーナスを引けばマッピーラウンド復帰、ゲーム数を上乗せするチャンスです。そううまくいくかな？やる前からダメな方を考える奴がいるかよ。こういうものはやればなんとかなりませんでした。残党。1回目の AT は145枚獲得。なんのなんの、ここからまたぶち込めばいいのです。スイカ天杯外れですが、この形はどうだろう？お、これは目押しミスじゃなければ矛盾ですね。演出はないけど、狙ってみましょう。中理由にネズミを目押し。そのまま止まったので左に3連。取り点でボーナス確定だ。やったぜ。85ゲーム、マッピーボーナスです。とりあえずここからは省略していきますね。というわけで44ゲーム獲得です。ちょっと目押しチャレンジ頻度が少なかったですね。こういう時はマッピーラウンド当選してほしいところ。今回はどうかな？お、演出成功。マッピーラウンド獲得ですね。今度こそ3ラウンド継続させたいな。それではやっていきましょう。まずは1回目の継続判定。演出成功で2ラウンド目突入です。この調子で次も突破したいな。というわけで何事もなく2ラウンド目ジャッジ。ここを超えればラッキーナンバーですよ。お、あっさり突破。2ラウンド突破でラッキーナンバー獲得です。ラッキーナンバーは1ゲーム完結の上乗せ演出。画面に出た数字の組み合わせが加算されるぜ。よっしゃこいや。さあ、何が出る？お、これはでかい。 9×5 で45ゲーム上乗せですね。よっしゃ。というわけでまたニャンバーのカウントがリセットされ、また2セットクリアすればニャンバーという、これを繰り返してマッピーゲームを貯めていくんです。というわけで4ラウンド目の継続判定。これをクリアすれば再びニャンバーです。今回は残念、マッピーゲームに移行だ。まあ今回はそこそこゲーム数もあるので、ボーナスを引けばラウンド復帰、次回はニャンバーもついてくる、というおまけ付きだな。ボーナス引ければ嬉しいですね。それではやっていきましょう。まあ、そんなにうまいこと進むこともなくラストゲーム。今回は288枚獲得、なかなか伸びきらんな。まあこんなもんですよね。メダル持ちが良いとはいえ、中ハマりで持ちメダルが飲まれかけの場面。予告音。斜めスイカ。お、チャンスアップのニャームコ通過演出だ。スイカ同時ならビップ確定だぜ。よっしゃ、青7中段もユニバ伝統芸だ。361ゲーム、青7ビップです。飲まれる寸前だったので本当に助かりました。よっしゃ行くぞ。とりあえずここまで全部ビタ成功です。再びラストゲームでカットイン。あ、てめえこの野郎日寄り上がったな。さて、何のことかな。というわけで45ゲーム獲得でした。果たしてラウンド獲得はどうでしょう？はい、残念。ラストゲーム日よるから、何のことかな。何はともあれ、45ゲームをもっての AT 突入ですね。が、そのくらいでは何も起こせず、184枚獲得で終了だ。うん、なかなかうまく繋がりませんね。AT をしばらく回したところ、中段転廃で再びボーナスだ。ヘチェナカスリプレイが V 字。やっぱ、ユニバのリーチ目は綺麗ですね。で、これがマッピーリップ、50ゲーム獲得からの AT です。左方向にアームコでチャンスアップだ。これはもらえそうですね。
オッケー。やっぱボーダンスタイムみたいに 50% くらいなのかな。獲得枚数少ない分、ひし形チャレンジで少し上振れてるかもな。ちょっとだけ AT に割り押さえてるんでしょうね。ビッグ確率が全設定共通で、レギュラーに設定差があったり、技術介入の具合からして、コンセプトはやっぱあれなんだろうな。ユニバがディスク作って自社の色を強く出しました。ってとこかな。そんな感じだよな。どちらにせよ現状で最無効な出来だと思う。打ち込み会がありそうよね。さて、盤面は継続ジャッジだ。よっしゃ。無事にラウンド目突入です。フッシュボタン演出発生、20% ではあるが、ここはせっかくですし、変則押しを試してみましょう。中押しなら7回りが簡単そうだが、ここはあえてバービタ行ってみましょうか。お、これは打ち込んでいるわけではないですが、この出目は良さそうですよね。チェスチェや7回りにネズミ狙い、中押しも狙いどころ多そうですし、逆押しもバー周辺が面白そうです。こういう変則押しに探求の余地がある機種は、総じて名機だと思うんですよ。こういうのもっとお願いしますユニバさん。ということでラウンド復帰、次は突破が確定なのでニャンバーです。この BGM もまたいいんですよ。パチスロの打感として、BGM の要素も大きいな。どれだけ気分よく打てるか、において、とっても重要ですよね。さあ、ニャンバーのお時間です。何が出るかな？9たす5で14ゲーム。まあ、こんなもんでしょう。かけるが出るのはやっぱ珍しいんですね。というわけでマッピーゲームは残り64ゲーム。おや？ BGM が変わっていますね。これは何やら継続しそう。問題なく継続ゲットです。よしよし、いいぞこの調子。マッピーラウンド4ラウンド目、ほどなくして。ここでリーチ目、いい感じです。AT中のビップはスーパービップ、目押しの必要がなく、上乗せされていきます。ただし、31ゲームしか上乗せされないんですけどね。なんかこういう数字に恵まれないんだよな。日頃の行いはいいはずなんですけどね。というわけで継続で獲得したニャンバーです。今回も逆3つか。まあ、あまり期待しないでおきましょう。はい、14ゲーム獲得です。これで残りゲーム数は109。やっと3桁に乗せることができました。と、おや？パネルが点滅しています。まさかの妖怪1ゲーム遅い。ニャンバーの1ゲームで今日やっ引いてみたいですね。とりあえず止めてみましょう。ここで青点、だいぶ勢いづいてきました。いい感じですね。で、これがまた上乗せに恵まれず6ゲームだけ。さ、ラウンド7でボタンプッシュ。50はそこそこですね。オッケー。これで持ちメダルも1000枚突破だ。6号機ノーマルもなかなかやるじゃないか。BGM はパックマンに変化。どうやら連チャンを重ねると、歴代ファミスロ BGM になるみたいです。このビッグでは21ゲーム追加。相変わらず引きが弱ってくさ、うぬぬ。おっと、唐突な BGM 停止。おそらくこれもリーチ目なのかな。で、これがレグラー。継続確定率で突入したニャンバーは特に振るわず、15ゲームの上乗せでした。いやー、しかしここまで作っておいてなんですけど、ゆっくりボイスってノーマルタイプの実況に向いてないですね。序盤はやりやすいんだけど、動画後半は実況と雑談くらいしかないからな。特に、こういったまだ打ち込んでいない、中身をそこまで把握していない機種に関して、解説できることもないですからね。このあたりについてはご意見伺いたいかな。あ、ちなみになんですけど、うつ主は周りのスロ系動画はほとんど見ていません。ワンゲームさんや DMM さんの一部くらいで、個人投稿者さんはどういう人がいるかも把握してないんだよ。このゴミさんは知ってはいるけど見る時間がないって感じ。2月か3月くらいに。ポンコツのサンドに入金さんという方にホールでお声掛けいただいたんだけど、全く存じ上げないで申し訳ない思いでいっぱいでさ。そうなのよね。こういうパチスロ人気が下火になっている今だからこそ、横のつながり強くして一緒に盛り上げていきたいと思うんだけどね。登録者300人そこそこの零細チャンネルが何言ってるんだって話だけどな。いや全く、それに関しては本当すまんかった。というわけで、この整合性も凝った編集もないボロ雑巾みたいな動画をここまでご覧になっていただいた既得な視聴者さんにお伺いしたいんですけど、もっと他に言い方はない？おすすめのスロチャンネル
る投稿者さんがあったら教えてほしいんです。合間を縫って今どういう投稿が人気なのか勉強したいなと思ってますと言っていたらリーチ目出現。中理由バチェバカツズレメバーも蹴っているのでビップ濃厚かなと思うんですがどうでしょう。ゲーム数は202、 AT が続いてくれてよかったですね。お、これはファミスタかな。何気にファミスタも面白い機種でしたね。同時期に打ちたい台が他にありすぎてしっかり打つ余裕のなかった不遇台でもありましたが RT タイプだったし一般受けしない台だったよな。ということで59ゲーム獲得です。結構長く続いた AT も最終ゲームMR11 ラウンド、MG211 ゲームで一撃1082枚獲得。これは上出来です。ありがてえありがてえ。AT 突入のメインケーキ、ビッグボーナスの確率が全設定共通で、甘さを享受する機会が多いのもいいよな。お、ロッコリニャン演出。第2停止で逃げました。よっしゃ。154ゲーム、青7です。で、これがまた MR 失敗。71ゲームもっても AT 突入です。まあ、このくらいじゃ何にもならないんですけどね。さて、今日はこのくらいにしておきましょうか。これだけボーナス軽いのにやめてしまうのか。というかこの後、別チャンネルの生放送が控えておりまして、あんまり時間がなかったんですよね。ケツがある時に限って調子がいいあるあるか。残念ですがまた別の機会を作りましょう。ただ、マッピー思った以上に面白かったので、また近いうちに動画を作りたいなと思っています。その時はいろいろ探って、面白い打ち方も紹介できるといいですね。さ、それではそろそろお開きにしよう。ご視聴、ありがとうございました。YouTube をご覧の方は高評価、チャンネル登録を、ニコ動をご覧の方はいいね、フォローをお願いするぜ。それでは皆さん、アディオス。